ああ、すみません。ありがとうございます。はい。結構釣れないですね。なんか。あの辺に溜まっていますね。あ、ほんまですか。ほんで餌をこうバーッといっても、餌が消えた瞬間ぐらいに合わせたらば、はい、ああ、かからんのですね、勝手に。大物岩のあたりにおるかもしれない。ああ、なるほどなるほど。ありがとうございます。ダメだ。はい、ありがとうございます。おかげさまで。ありがとうございます。あ、それ巻き餌なんですね。あ、そうなんですか。そのままそこにつけた方がいい。ああ、ついたついた。よ、ありがとうございます。くたくたくた。あ、まあいいんだこれ。よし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 。あ、釣れてこう。よっしゃー、釣れた。いい、満足。あ、ほんまっすか。出てきてくれるんですね。モンプチ、あ、猫がめっちゃ好きなやつですね。全然知らんすけどね。はいはいはい。あ、太りすぎるっていうの。
子おるじゃん。あんこがおる。